こんにちは、ゆうチャンネルライダーのゆうきです。今回はAmazon であるものが届きました。はい。それを今回は紹介していきたいと思います。ちなみにヒントはゴジラ関連です。それがこちらになります。加湿王バーニングゴジラ。こちらゴジラが2020年記念して発売された加湿器なんだけどね、ゴジラの形をした加湿器なんだよね。ちなみに普通ゴジラとバーニングゴジラバージョンがあるんです。僕はバーニングゴジラ、バーニングゴジラを買ったんだよね。ちょっと箱をぐるっと回してみようか。OK。はい、ではちょっと開けていきます。はい。わあ、ドキドキするな。まず説明書とコード、コップが入っております。そしてここからが本番です。中身です。ドドン。おお、ゴジラです。すごいですね。ゴジラですよ、本当。それと尻尾は自分でつけることになっております。ではちょっと開けていきます。おお、ゴジラの足のやつも。足がついてんの？足のね、マークがついてるの。ちょっと待って。あ、本当だ。足の。はい。じゃあちょっと次はコード。はい。コードは最後。じゃあ次メインのゴジラ開けていきます。いやー、ドキドキするな。いやー、ドキドキするな。うわー、ゴジラですよ、皆さん。すげえ。僕はね、ちなみに動画でゴジラ出すの初めてなんですが、いや、本当に出来がすごいですね、こちら。これちなみに、サウンドとか鳴るようになってるのに。後でやってみようね。後でコードとかさして。ちょっとじゃあそれもぐるっと回してみて、そのゴジラ。尻尾を取り付けるようになってます。はい。あと何が入ってたの？尻尾コード説明書になってます。はい。じゃあ尻尾出して。尻尾出さないとゴジラ本体が完成します。ゴジラが完成です。本体にこの足のパーツを取り付ける。おお、顔も取れる。ここから水を入れるようになってるんですね。ここから水を入れます。はい。ゴジラの顔を取って。皆さん、ゴジラが出来上がりました。ほら、尻尾もつきまして、あと開けてないのはコードと説明書ですね。はい。説明書の方から開けていきます。これ僕はちなみに本当にバーニングゴジラの方が欲しかったので、バーニングだが、ゴジラがいい人はゴジラでもいいですね。これがコードになってる。説明書もね、開けたんで、よし。こんな感じだね。これが入っておりました。じゃあ電源を挿してちょっと遊んでみようか。はい。ではちょっとコードを挿すの時間かかったので、皆さんちょっとお待たせしました。はい。じゃあまず電源をね、コンセントにつないできました。どこについてるの？その接続の。ちょっと見せて。何？後ろ。電源コードはここにつけて、ね、お尻っていうのかな。というか足か。足の付け根かな。はい。足の付け根あたりについてましたね。つけるというかね。ではちょっと水入れていきます。はい。加湿器はね。もう水も入ってるよ。はい。水は備え付けのコップに入れてきました。よし。はい。ちょっと70ミリしか入らないので。70ミリしか入んないんだよね。でもね、いい感じですよ。でも、はまった？はまりました。では説明書に従ってね、
ちょっと遊んでいきたいと思います。はい。ここを長い。背びれのおお。おお。めっちゃ光っとるやん。おお。あ、これでいいんかな。これスタンバイモードになりました。それで、その後は一回離して、そのあと後、はもう一回下の部分を直した。おお。また鳴ってるよ。おお。役立つね。これ上で説明書によると、セビルスイッチをスイッチで押すとミストが起きやすくなって、で、セビルスイッチを下を5回押すと完結モードになって、2回吐いて、で、またや。セビルスイッチで長押しすると音楽が流れてから電源が切れるらしい。では、機能を紹介していきます。はい、じゃあまずはじめに電源をオンにしてください。背びれスイッチの下段をこうやって長押しだね。長押し。あ、ついたぞ。つきます。今ごめんなさい。つくと LED がついて、スタンバイモード。そうだね、スタンバイモード、電源がつきます。そしたらミストを、下段を一回。そうだね、ミスト出してください。あ、出たよ。皆さん見えますかね、この煙。これ見えるんかな。見えにくいです。電気消してみる。はい。ちょっと電気して。あ、ちょっとわかるね。はい。オッケー。じゃあもう一回背びれスイッチの下段を押してみて。では、いきます。そうすると、ですね、止まったり、出したりします。出たり、今止まってるね。今止まったり。あ、出たね。出たり。そんな感じですね。なりますね。これ背びれスイッチを押すごとにモードが変わっていきます。うん。ちょっと音楽鳴らしてみようか。うん。もういいよ、押さんこと。押し続けないといけないってこと？そういう意味。そういうことか。ずーっと押してないといけない。煙も出てきました。ミストも出てきた。ミストは止まった。完結モードだ。また出ました。そんな感じだね。上段ボタンをずっと押してるとゴジラが吠えて音楽が鳴るっていう仕組みみたいだね。すると電源の切り方。そうだね。最後じゃあ電源を切ろっか。はい。どうするんだっけ？背びれの下段を長押しします。はい。じゃあ電源切ります。その時に音楽も流れます。電源が切れるから、もう LED も消えちゃったね。ただ音楽が流れます。
じゃあこれでゴジラの機能全部見てきましたけど、どうでしたかね、この今回のお買い物は。楽しかった。買す時これ気になってたんで。気になってたもんね。ちょっと今風邪気味だし、ゆきくんの喉を潤してくれると思いますね。どこが良かった？ミストを吐き出す。あーミストをボーってこうやって吐く。ここからね、口から吐くとこがいいよね。ちょっとミスト吸っときゃ、喉痛いで。はいそれと光る。光るとこもいいよね。バーニングにしてよかったね。では今回の動画はこれで終わりたいと思います。チャンネル登録やグッドボタンもよろしくお願いします。ではバイバイ。よっ。